マソディビです。はい、今日はね、実は実家に帰ってきて友達と遊んでます。はい、友達のボビーです。はい、ボビーです。はい、で、とりあえず今日海行ってきたんですけど省いたろ、編集用のやつじゃん。おい、一緒に行きなよ。あ、濡れたら大変でしょ。マサ、もう一回ボビー、火つかないで。丸取ってんの、丸取ってんの。おい、もういいよ、そっち。帰りにね、このアイスをちょっとレビューしていきたいと思います。それがこちら、ガリガリ君の梨です。笑ってっしょ。超うまいんだけどはい、ガリガリ君の梨、なんかガリガリ君ってすごいいっぱい種類ありますけど、その中でもね、一番好きなのが梨なんですよ。はいはい、僕果物の中で一番好きなのは梨なんですけどね、食べていきたいと思います。じゃん、ガリガリ君の梨。はい、では食べていきたいと思います。ガリガリ君の梨、こんな感じですね。ほら、美味しそうでしょ。塗り壁みたいで、いただきます。うまいね。これマジうめ、ハズレで。ほんとうまいっす。すごいうまい。なんか62円なのにこのクオリティってやばいよね。高い。梨の香りが本当にすごいするし、梨の味もすごいするんですよ。うん、それでいてガリガリ君のシャリシャリ感もすごい残ってて、めっちゃうまい。うまいね、これは。うん、ソーダ味よりうまいよね、これ。うまい、全然うまい、うん、はい、皆さんもコンビニに行けば62円でこのガリガリ君梨買えるんで、ぜひ暑い夏これで乗り切ってみてください。はい、見てください。自分から言ったよ。いいんだね、いいんだね、出て。トゥレスマソースボーイ。だって、100点です。これ100点でしょ。安いのにめちゃうまい。100点。はい、この日焼けした肌をこれで冷やしていきたいと思います。残念ながら僕この状態で外れちゃったの分かりますね。ボビーは食べきっての外れだね。食べきっての外れ。ボビーは外れた。あ、幼馴染です。どうも。はい、まあ恥ずかしそうなんですけどね。ごめんね、全然よ、ほんとごめんね。超恥ずかしいけどね。ということで外れました。ということで以上、マサディビーでした。バーイ。